あんまり胸がいっぱいで何を話したらいいのか。神殿の地下であなたに助けられて短い間だったけど、ジュバの家で楽しい日々を過ごした時、大事なことが分かったの。自分の知らない世界に素晴らしい人たちが生活してるってこと。そしてイースはもう過去の国だってことが。そして何よりあなたに出会えたことが一番嬉しかった。初めて女神じゃなく女の子として話すことができたから。レアが待っているの。そろそろ行かなくちゃ。アドルさん、時々でいいから思い出してください。私のような女の子がいたってことを。お別れです。